対しますかってお聞きすると、本当に何でも大丈夫ですっていうふうに言ってくださったので、あ、じゃあ何でもいいやって思うと、これもやりたいしこれもやりたいしっていうふうにどんどん浮かんできて、ノンティとかだったらこれはなんかネオン街なんですけど、この後ろのタグのところに、ここに、こことかに既成概念を壊せって書いてたりだとか、自分の好きな言葉なんですけど、まあ、ネオン街をロンティにするっていうのも、まあ、既成概念としてあんまりないのかなっていうことで、なんかそれも壊したいなっていうふうに考えたりとか、あとはラグランのこの私が今着てるこれなんですけど、ありがとうございます。これがなんかヴィンテージのタバコのデザインで、気づいた方いらっしゃいますか？あ、ゼロなんですけど、なんかヴィンテージを結構取り入れたいなって思った時に、ヴィンテージで調べたら、その昔のいろんな国のタバコのデザインがパッケージが出てきて、すごい素敵だなと思って、それをノンティにしてみたいと思って今回やってみました。すごい可愛いこのパッケージが。可愛いですよね。そうなんです。またね、色合いもね、はい、すごい可愛いですよね、はい、そうですね、ちょっとこうダラダラしたりとか、うん、忘れた感じとかもすごく気に入っています。はい、今日ね、はい、そうなんですよ、ね、今日ね、はい、セットアップと合わせています。あとは、はい、こちらですかね。はい、かわいいですねどうですか皆さん、今日着てる方ね、ね、今日ね、そうですね、届かなかった、まだ、ね、届いてない方とかは着られなかったと思いますけど、着てくださって嬉しい。はい、これがなんかデニムなんですけど、デニムでポッケを作って、私は今日これを着てここにスマホを差し込んできましたよく着てしまったですね。そうなんですよ。あとそうなんです、結構グラグラで、こっちはなんか星柄のチェックの内枠になっていて、かわいい。ちょっとすごい細かいんですけど、この数字のところにこの接地っていうのがね、ちょっと縫い目みたいなのが細かくあるのが、はい、個人的にお気に入りです。こう縫い付けた感じの感じになっています。すごいこだわってますね。そうですね、楽しかったです考えるのね、すごいし、いろいろ考えていただいて、はい、あ、これはパーカーなんですけど、ここにワッペンがついていて、まあ、U はあの U リーだったらの Y になると思うんですけど、U にしたくて U のワッペンにして、あとなんとなく可愛いなってそんなわかります、なんとなく、あとなんか狼可愛いなって、その時めっちゃ狼好きで、あ、そうだから狼にしました。今もまだ好きですよね。まあちょっとなんで狼にしたのかなって思ってるんですけど、でも可愛いので、でもすごい可愛いですね。可愛いですね。ありがとうございます、ね、ありがとうございます。ブッチョ、ブッチョ、ブッチョ、このね、プリントもねはい、これはなんかアメリカの国旗のデザインがすごく好きで、こう服屋さんとかに行ってもそのよく T シャツとかを買ってたりとかしたので、うん、今回ちょっと破れた感じにして、あとなんかいろんなこう性別を問わずいろんな方に着ていただきたいなって思ったので、うん、ユニセックスっていう言葉を入れました。なるほど、はい、そういうことですね。はい、このババーンと入ってる感じ。そうなんです、ババーンと、ね、またこっちもすごいヴィンテージ感、そうなんですよ、ね、そこもポイントになっているのかなと思います。イメージをお伝えするときにしつこいぐらいヴィンテージっぽくお願いしますっていうのを何回も書きました。そこがこだわりなんですよね。そうなんです、そうですよね、忘れてるの大好きで、ね、はい、私も、あ、今ですね、はい、そしてあのご覧いただいているこちらのビジュアルなんですけども、先ほど皆さんね、お待ちいただいている間すごい写真を撮ってたかなと思うんですけど、嬉しい、みんな収めましたか、ちゃんと。ありがとうございます。すごい様々なテイストの太田さんが見れて豪華なビジュアルになってますが、撮影ですね、はい、どうですか実際やってみて。いや、楽しすぎましたもう、ね、あの私のその今回作らせて考えさせていただいた国、こうオノスピンクさんのもすごくこのセットアップだとか、すごいもういろんなおしゃれアイテムを組み合わせていただいて、もう楽しすぎて
いろんな格好できましたもんね。はい、ね、なんかいろんな太田さんを見れた気がします、はい、私も。そうですよね、はい、その日同行させていただいたんですけど、はい、やっぱどのスタイリングも見てわかると思うんですけど、すごい似合っててめちゃめちゃ可愛かったんですよ。いいや、いいや、で、あと多分皆さんもわかると思うんですけど、すごいカメラ慣れしてますね。めちゃめちゃ苦労でした、やっぱ。それって褒め言葉じゃないですか。いや本当に、まあ、すごいなと思いながら見てましたね。改めてやっぱ黒は違うなと感じました。いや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 、本当に飾っていただけたらなんか自信がついて、ちょっとね、ちょっと調子乗ってました感じで。いやいやいや、全然。で、今回ですね、はい、太田さんとアパレルコラボさせていただきましたが、はい、卒業後の今後どうしていくか、やっぱりファンの皆さん気になりますよね、はい、気になりますよね。そうですね。なんですけど、はい、今後の活動とかなんか決まってたりしますか？そうですね、なんかやってみたいことあれば、はい、でも今回、はい、この本当に服好きだなって思い始めてまだ1年半ぐらいなんですけど。そうなんですね。そうなんです。こういつかやってみたいっていうふうに思い始めて、全然その数年間っていうことではないんですけど、うん、初めて今回こうやって考えた時にすごく楽しくて、やっぱりもっと服を作ってみたいなって思ったので、いつかは本当にもうなんか自分でも自分のオリジナルブランドを持てるくらい、はい、おお、めちゃめちゃいいじゃないですか。はい、いやもう、ね、皆さんキラキラしたので、はい、いやすごいライトでも任せて、それが私の夢ですね、今。はい、ぜひ実現して、はい、やりたいことがいろいろありすぎて困ってます。そうなんですよ。いいですね。でも一つずつ、はい、一つずついただければと、はい、私たちも応援してますので、ありがとうございます。ありがとうございます。で、今後のね、ご活躍にも期待していきたいなと思いますので、はい、ありがとうございます。ちょっと陰ながら私も応援してます。はい、ではですね、いろんな話が、太田さんから聞けたと思うんですけども、トークショーはね、はい、ね、終わりじゃないんですよね。そうなんですよ。はい、これからですね、皆様にクイズを2問だけ行いたいと思います。何笑いですかね。多分2問って2問少ないやつですね。少ないね。ちょっと2問だけ行いたいと思うんですけども、はい、皆さんよくお考えくださいね。チャンスがあるんですけど、見事なんとクイズに正解した限定2名様の方にはですね、太田さんの直筆サインが入ったノベルティをプレゼントさせていただきます。イエーイ、2名様だけでしかなかったんですね。そうなんですよ。めちゃめちゃ特別だと思うんですよ。そうなんですよ。はい、では早速クイズを始めていきたいと思います。はい、お願いします。1問目、どうぞ。今回のコラボアイテムの中に、はい、今私も着てるんですけど、こちらですね、後ろの背中の1986という数字がありますが、はい、それは一体何の数字でしょうか。早い、赤いお洋服を着た、はい、正解。すごいすごいですね。なんか、一瞬過ぎて、正解って一瞬、一回見たくなるんですよ、今。夢が覚めて。正解って。ちょっと悔しい。すごい。おめでとうございます。ありがとうございます。じゃあ、前に出てきていただきましょうかね。表彰式。はい。そうなんですよ、1986。なんか1999にしようかなっても思ったんですけど、なんかちょっとやっぱひねくれてるんで、ちょっと反らしたいなって思っちゃって。すごいです、本当におめでとうございます。ありがとうございます。
第2問目ですね。どうぞ。いきます。様々なスタイリングしてくれたと思うんですけども、今回の撮影で、はい、太田さんの最も気に入っているスタイリングは何でしょう。何でしょう。8パターンですか。そうですね。8パターン。なんだろう、なんだろう。分かった方は早いもの順です。あれ、何でもしないの。でも私もすごい悩みました。何するか。はい、どうぞ。黒のパートナーです。はい、セットアップしてるやつ。誘導に従ってご整列をお願いいたします。でその前にですね、はい、太田さん、はい、インスタライブ今やってるんですよね、はい、そうなんですよ。実はずっとインスタライブで配信しててちょっとコメントを読んでみましょうか。あ、なんかハートの目のスタンプ。おめでとうって言ってます。おめでとうえってこれ絶対うめえつ。おめでとうえそこどこ。これは原宿です。アトモスピンクです。これ皆さん、皆さん見せますか。これ皆さん、イエーイ、こんな感じです。ちょっと、みんな陰キャで過ぎですちょっと、人のこと言えないんですけど。いやいやいや、緊張してるんですよ、皆さんの目の前なんで。やっぱね、そうですよね。お尻にいるので言いますからね。そうですね。あと、私から控えてるので、はい、みんな多分緊張してるんだと思います、はい。ね、皆さん最後まで楽しんでっていただければなと思います。よろしくお願いします。はい、でまた本日お越しいただいているお客様には先行でコラボアイテムの販売も店内で行ってますので、まあ、もうゲットをした方もいらっしゃると思うんですけど、もちろんこの際ぜひ店内ご覧いただければなと思います。ただ21時半には閉店とさせていただきますので、そちらご了承いただければと思います。引き続きよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします、はい、では最後までお楽しみください。本日改めてありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。